よいしょ。はい、では初めましてではないですけど、僕は戦場カメラマンで、いつもなんで戦場カメラマンになったのって散々聞かれてて、多分真美さんも同じこと聞かれてて、もう本当に申し訳ないんですけど、はい、ルワンダに関わることになったきっかけからちょっとお話しいただきたいと思います。はい、これ長さとか別に全然もう300分でもいいです。わかりました。バッテリー変えます。はい、5時間。私の場合なんでここにいるかっていうと、もう一番簡単に言うのは、ルワンダ人と結婚してルワンダにいますっていうことなんですけど、そこに至るまでの経緯になると思うんですけど、私専門学校を卒業した後に東京の丸の内の特許を扱う法律事務所に入ったんです。ただその時代のトラバーユとか求人雑誌あったじゃないですか。トラバーユ懐かしいです。でそれを見て、その会社っていうか事務所が乗っかってたので、私特に英語の専門学校だったんだけど、得意っていうわけでは決してなかったので、とにかく仕事を見つけなきゃいけないっていうんで、そこに行って、面接受けて OK っていうことになって、しばらく働いてたから3年ぐらい2年ぐらい、実際3年働いたんだけど、2年ぐらい働いた頃からだんだんなんとなく先行きが不安になっていくっていうか、高校で私の青春というか若い時代終わっちゃうのかなっていうような不安が出てきたんですね。で結局そういうところだと結構働いてる人が年配だっていうこと、で女性の事務をやるような人たちっていうのは同年代の人たちいたんですけど、やっぱり他の人はおじいさんとか、おじいさんにちょっと片足突っ込んでるような感じの人で本当に事務仕事ばっかりだったので、外回りとかがあるわけじゃない。だから要するに朝そこに行って、そこでずっと時間過ごして終わったら家に帰るっていうような時間の使い方だったんですね。でバブルの時期だったので、一応仕事が終わってから銀座を歩いたりとか、そういうことはやったんだけど、で実際それは楽しい時間でもあったんだけど、ちょっとやっぱりこれでいいのかなって思い始めた。要するに誰と出会うわけでもない、新しい人に会ってその刺激をもらえるわけではない。だけど使えるお金は普通にあるっていうような、仕事としては安定した仕事。そうですね。特にヘマをしたわけじゃないので、普通に。それは英語を使う仕事だったんですか？もう本当に英語を使うっていうか、もう決まった英文のフォームがあって、そこにただ単に期日を打ち込むだけとか、そういう感じなんですよ。だからそこまでのスペシャリティがある仕事ではなかった。だから特許の知識っていうのも必要なかったし、だからやっぱりもうちょっと発展的なものであれば、自分の頭を使ってやれることであれば面白いって思えたかもしれないんですけど、ちょっとやっぱり面白くないなって思っちゃったんですよね。で、同年代の女性はいっぱいいたので、話すこととかには事欠かないっていうのはあったんだけど、その頃の年齢って自分は特別なんじゃないかって思いたくなる時だと思うんですよ。20代前半ですか？前半、そのぐらいですね。あんたたちとは違うのよみたいな。で同年代の人たちの話、面白くないわけでは決してなかったんだけど、ああいうところによくありがちな、お昼の時間になると一つの会議室みたいなところにその人たちが集まって、みんなでお弁当を開いて食べましょうっていうような感じだったんですね。でそうするとどうしても食べ物の話とか洋服の話とか、そういう話になって、でしかもテレビつけてたんだけど、笑っていいともずっとかけてたんですよ。懐かしい。でやっぱりハスに構えちゃうんですよね。私はそんな洋服の話したいわけじゃないんだ、笑っていいとも見て笑ってたくないんだみたいな。で自分の中で行き詰まってきちゃって、ストレスになってきちゃったんでしょうね。
帰りの電車もう暗いじゃないですか外、はいはい、でこうやって電車立ってこうやって帰ってくると顔映るじゃないですか。めっちゃわかる黒いその自分の顔を見ては私何でやってんだろうみたいな。それもうだから常にこういう顔してるんですよ。こういう顔してこうやってつり革捕まってでいけないいけないってこのシワ伸ばすんだけどまたこうなってるんですよね。当時湘南新宿ラインなんかないですもんね。東海道線ですよね、オレンジと緑のやつで帰ってくる。そうでやっぱりこれまずいな、ちょっと出ないとまずいなって思っちゃって、で出るやっぱり外国には興味があったので、はいはい、日本じゃないどっかに行きたいって思ってで私は面倒くさいこと好きじゃないので手っ取り早い手段を取ろうかなと思ってアメリカに語学留学、1年とか2年とか行ってリフレッシュしようと思ったんだけどアメリカ高いでしょ、間違いないです。なのでその頃私バブルだったから使っちゃってたんですよ。貯金をちゃんとしない。なるほど。その代わりなんか毎日1万とか2万とかするシャツ買っちゃうとかそういうバカな非常に無駄な使い方しちゃって貯金がない。だからアメリカ行きたくても行けないんですねお金がないから。ほんでいや逃げることもできないのかみたいなことを思ってどうしようってこうなった時に地球の歩き方帰り地元の駅に着いて本屋さんに寄ってなんとなく地球の歩き方こう見てった時に東アフリカのあれをなんとなく手に取ったんですよ。ほんでパラパラってこうやって見たらケニアでスワヒリ語勉強しませんかみたいなことが書いてあってで費用を見てもそんなに高くなかったんですよ。5ヶ月ぐらいでこんだったらこのぐらいのお金はあるっていうんで興味がありますみたいな手紙を出したんだけど何ヶ月も返事来なかったからこれまずいなんか変なところなのかな怪しい怪しければ地球の歩き方あんまり乗らないですけどねでも思いますよね。思っちゃったの。これ多分今の人分かんないと思いますけど、手紙ですもんね。手紙そう今の人これ多分理解できないと思うんですよ。手紙を書くということか。 E メールじゃないですか。そう多分我々の時代にこの薄っぺらいこの紙でエアメールで書くっていう、その実際に直筆で連絡取られたわけですよね。そう多分これ今の人これ分かんないでちょっと解説しましたけど、まさにそれで数ヶ月も来ないからこれ変なとこなんだなって思った頃に来たんですよ。で日本人が運営していた寺子屋みたいな感じなんですけど日本人ばっかりをこう集めてそこでスワヒリ語を勉強して午後からは好きなことをやって要するにケニアを知りましょうっていうことが目的の学校だったんですね。だから勉強っていうよりはケニアを知るアフリカを知るっていう目的だったので結構緩い学校でガチガチの詰め込みみたいな感じじゃなくてじゃないです。で関心がありますっていうようなことを伝えたら空きがあるので来てください。要するに向こうもお金欲しいから生徒数はあった方がいいと。そうなんです。だから大したキャパマックスにした方がいい。目的がある人間じゃなくてもいいから来てくださいみたいな返事をもらってで私も逃げ出したいって思った時なんでよっしゃーと思って行ったんです。それが私の初めてのアフリカだったんですけどで、全然その自分の知らない文化で知らない人種で言葉も違うし大衆も違うしって面白いじゃないですか。でそこで勉強してる時に今の旦那と出会ったと。ちなみにどうやって出会ったんですか？言っちゃっていいんですか？いいですよ。なるそめってか。いいですよ。ナイロビのナイロビ市に私の友達日本人の女性の友達だったんですけど、ケニアで知り合った人なんだけど住んでいた長屋があったんです。で友達を訪ねて長屋に行ったらいなくって、ぼーっとこうどうしようかな帰ってくるの待ってようかなって思ってた時に同じその長屋に住んでいた人が今の、旦那になった人だったんです。で私結構暑かった日だったので私がこうやって立ってたから不憫に思ったんだと思う。そこじゃ暑かろうって言って、最初木陰に
椅子を用意してくれたのかな。だけどそこでも暑かったので、じゃあ俺んち来いよみたいな感じで中入れてもらって、でもやっぱりほらね、相手男性なのでどうしようかなって、入っていいもんだろうかって思いつつ、まあいっかみたいな、いっかっていうかまあ入れてもらった。でそこでなんか自分のが作った昨日の夕べの残りのご飯くれてありがちですよね、ローカルの。でそこで初めて出会って、でだけどそれこそ見た目がドレッドヘアだし、なんかそのアフリカっぽい衣装を着てるんですよ。村染めのなんか上下着てて、で足が悪かったので杖をつきながら歩いてるので、全くそのなんていうの、その自分が普通に出会う人とは全然なんかもう見てくれが違っていたので、すごくそのこの人何なんだろうっていう思いで見てたんだけど、結局その時スワヒリ語で多少会話をして、で結局友達来なかったんで、私そのまんま多分家に戻ったんだと思うんだけど、なんか自分の中ですごく気になる存在の人っているじゃないですか。その異性として意識するっていうんじゃなくて、なんかこの人のこともっと知ってみたいな、話聞いてみたいなっていう存在に彼がなっちゃったんですよね。なるほど。で実際私ケニアで5ヶ月ぐらい勉強をして、その後東アフリカをちょこっと旅行したりとかしながら過ごして、都合トータル1年ぐらいいたんだけど、結局その1年の間にその人に会ったことってそんなに何回も会ったわけじゃなかったんですよ。多分会って3、4回とかそのぐらいだったんです。だけど、ルワンダの人だったので、その自分が旅行している間にルワンダにも行こうと思っていたので、ルワンダのことを聞いていろいろ教えてもらったんですね。でその時に初めてルワンダにはその民族の違いがあって、人が殺し合う現状が起こってる。で自分は今ルワンダにいると自分も殺されちゃうかもしれないのでケニアに逃げてきてたっていう人なんですね。そういうきっかけだったんですね。でそれこそ私がケニアに行ってた時って日本人の女性なので結構いろんな人が声かけてくるんですよ。で軽い言葉をかけてくるでしょう。でなんかそういうのにもううんざりしてる中、彼そういうことを一切言わなかったんですよ。ジェントルマンだったんですか。へいみたいな、全然なくって、むしろそのアフリカのマイナスの部分をいろいろ教えてくれた。要するにその虐殺のことであったり、ルワンダの、今の状態が良くないっていうこととか、あるいは自分もその障害を持っているので障害を持った人の現実であるとか、そういうことを言ってくれたのですごくなんか新鮮だったんですよね。なんかその変な、なんていうのかな、浮かれた気分で接する相手じゃないなっていう感じで、なんとなく惹かれてったものはあったんだけど、ただ自分がまさかその言い方ストレートになっちゃうんだけど、肌の黒い人と恋仲になるっていう風な想像はまるっきりしてなかったんですよ。だからなんか自分の中でも意識はしてるんだけど、なんかその将来を一緒に見るっていうような思いには全然至らなかった。でそのうちやっぱり私も日本に帰らなきゃいけないタイミングが来たので、日本に戻ったんですけど、で戻って私そのケニアに来る時に日本にずっとお付き合いしてた人がいたんですね。なんと長いことで、なんとなく自分の中では、この人と結婚するんだろうな、一緒になるんだろうなみたいなことを思ってたんだけど、結局私1年間ケニアとかアフリカにいていろんなものを吸収するわけじゃないですか、自分の知らないことで。男性の方は普通にサラリーマンをしていたのであまり変化がない。そこに私が戻ってっちゃって、いやケニアではこうだったんだよね、ああだったんだよねっていうことをベラベラ言っちゃったんです。それ多分男のプライドみたいなのを私傷つけたんだと思う。
結局最後振られちゃってまあ、プライドもそうですし、やっぱり、ね、全然自分の知らない世界を知ってる人とだんだん合わなくなりますよね。そうでも私世界観が変わっちゃいますよね。アフリカ行っちゃってたんですよ。日本に戻っていてでもその1年間はちゃんと待っててくれたんですよね。私それでほぼ毎日手紙書いてたんですよ。ほぼ毎日ちょっと皆さん聞きました、少女チックマジですか。本当ほぼ毎日書いてた。すごい。でも全然返事をもらえなかったんだけど、すごい。でまあね、最終的に振られたっていうことがあって、やっぱりショックなわけです。ショックっていうかやっぱまあショックなんでしょうね。今までずっといた人がポッとこういなくなる、その喪失感みたいな。でなんかふとその時思ったのが、そのケニアであったそのドレッドの男性に、なんかこの話を聞いてもらいたいなって思っちゃったんです。要するに慰めてもらいたいっていうか、しっかりやれよぐらいこう言ってほしいなっていうのがあって、また手紙をこう書いて送って。でもやっぱり日本とケニアって距離があるし、郵便事情もあんまり良くないので、多分返事をもらえたのがやっぱり何ヶ月か経ってからだったんですよね。でその時に、返事が来て、それは残念だったねみたいなこと書いてあったし、でプラスしんどいのはお前だけじゃないみたいな、みんな人それぞれいろんな問題があるんだみたいなこと書いてあって、でその中にこう写真が1枚入ってた、彼の写真が入ってたんですよ。でもその写真がドレッドのないおっさんだったのね。でこれ見た時に何この写真って思ったんだけど、顔見るとやっぱ彼なんですよ。ほんでなんだどうしたんだって思って、多分その手紙には書いてなかったと思うんだけど、また手紙出して何ヶ月かして返事が戻ってっていう感じでやり取りしてた時に、結局彼は私がケニアを出るタイミングでちょうどそのタイミングだったんだけど、90年の10月1日そのぐらいだったんだけど、ちょうどルワンダのその反政府軍がルワンダに虐殺を止めるために侵攻しに行った時だったんですよ。でそのタイミングで彼はケニアに行ったんだけど、とにかくなんかその反政府軍を支援するための資金とかも集めたいっていうのがあって、自分でこういうアフリカの民芸品を卸す仕事をしてたんですね。ああ、なるほど。はい。でこれを担いでドイツの友達のとこに行って資金をこう稼いだ。でその稼いでルワンダからドイツから戻ってくる時にその時ってルワンダの情勢良くなかったので、飛行機でブルンジに彼は生活の拠点を置いてたんだけど、ルワンダ経由ブルンジ行きだったんです。で飛行機がドイツからルワンダに降りた時に捕まっちゃったんです。で引きずり下ろされて拷問を受けたんですよ。でその時に髪の毛引きちぎられて、その後の写真を送ってきてくれたので、なんかやっぱりアフリカのいろんな情勢、自分がそこに行くようになって調べたりとかはしたんだけど、やっぱり身近なものにはなりきれないんですよね。でもその写真を見た時に、こういうことが実際に起こってんだっていうふうにやっと分かって、でそれからこうなんとなくその彼と手紙のやり取りをするようになって、だんだん惹かれてったんでしょうね、お互い。で、最終的には、一緒になりましょうかみたいな。ちなみに多分日本の人は分かんないと思うんですけど、当時の反政府側っていうといわゆる民族でいうとどっち側になるんですか？土の方ですか？土です。で旦那さん自身もそっちの民族の血の引いてる感じの。そっち。なるほど。多分日本の人ね分かんないと思うんですよ。反政府、どっちが政府で反政府かとか、多分歴史相当詳しい人じゃないと分かんないと思うんで、でもちょっとまとめると、でもこの地球のやり方って本屋さんに大体 2,30 冊あるじゃないですか。そこで東アフリカを取った時点で、別にその
アメリカじゃつまんないですけどタイランドとかインドでもいいわけじゃないですか。の最初にでも何でもいいやって思わないじゃないですか。でなんかでそのマミさんの手が東アフリカに伸びたんですよね。なんで伸びたんでしょうね。私もそうおっしゃる通り東アフリカバーじゃない地球の歩き方バー絶対端の方ですよねえ。でも一番目立つところタイとかインドとか、僕らバックパッカー時代に皆さんが興味持つところ、はいですよね。なのに東アフリカを引いてしまったっていうのはそうやっぱどっかでそのアフリカに対する関心あったんでしょうね。あったのかな。私自分でなんでだろうなって自分でも思ってる部分はあるんだけど、いやもしかしたらタイミング的にこれ調べりゃ多分分かるんだろうけど「We Are the World」とかあの辺が出てきたやっている頃なのかもしれない。なるほど。でねビデオ結構見たでしょう。みんながこうやって歌ってる。でそれなりにあの頃まだ私ウブだったのでまるで今がウブじゃないみたいじゃないですか。すれてる。いややっぱり感動するじゃないですか、はい、こんな風に人の助けになりたいとかでなんとなくそういうのがあったのかもしれない。まあでも引いちゃった。しかも東アフリカでもケニアは多いか。ページいろんな国ありますもんね。ケニアメインですよね。東アフリカメインですね、ちなみにその旦那さんとの手紙のやり取りはスワヒリ語ですか？それはスワヒリ語ですね、それはスワヒリ語だった。無駄にはならなかった勉強したこといや無駄どころかすごいリザルト。今もそれしか喋れないみたいな。なるほど。でいつのタイミングで結婚されたんですか？でそんなこんなで、お互いの気持ちをこう確かめ合うじゃないですか。ほんでその後っていうか何年もしてないか次の年ぐらいに私多分もう一回っていうかケニアに行ったんですよね。そこでやっぱりこの人私この人のことを好きだわみたいにこう思う。で向こうも思ってくれる。でそこでじゃあ前を向いていきましょうみたいな感じになって、だけど結局やっぱり生活するって仕事をすることだと思うんです。食べていかなきゃいけないので。だけどお互い何にもできない。彼は彼で国を失っているのでどこを拠点にするかっていうのも曖昧だし、で私は私で特技があるわけじゃないんですよ。書類の整理はできますよ。スワヒリ語はいけるけどっていう。でもそれしかないじゃないですか。それは手段であってやっぱり強みにはならないなっていうのがあって悶々とどうしようみたいな。で私とりあえずその2回目のケニアから日本戻って彼を1回日本に呼んだんです。要するに彼ケニアにいようと日本にいようとその難民っていう立場は一緒だったので、だったらケニアにいるより日本の方が少しは楽できるんじゃないか、ちょっとの短い間でもね。で呼んだ時に彼子供の時に治療ミスで足に障害を持っていて装具というのを履いてるんですけど、それが壊れちゃったんですよ、日本に着いた時に。ほんで壊れちゃうとやっぱり歩けなくなってしまうので、これは大変、どっかで作ってもらわなきゃっていうんで義足とかそういうものを作ってくれるとこを探して、見つかって、で横浜のその義足を作ってるとこに行った。作ってくださいっていう感じで。で行った時にそのいわゆる職人さんが作ってる様子を見た時に私は単純にこの技術勉強すればこの人の足作れるじゃんみたいな、この人の足を私が作れるじゃんみたいに思って、でしかも自分で何にも手にその技術っていうのがなかったから、なんかそういうのを持ちたいっていうふうに思ってたんですね。私がそう思ってる反面、彼はルワンダのその虐殺っていうのがそれ多分91年とかそのぐらいだったと思うんだけど、さらに悪くなるだろうと。で悪くなったら当然障害を負う人も増えるだろう。でプラス自分も障害があるので、もしその何か仕事としてやるんであればそういう障害者をケアするような
仕事をやりたい。でそのために義足を作るっていうのはこれはいいじゃないか、この技術を手にするのはいいだろう。だけど彼は短期滞在で日本にいたわけだから、彼自身が勉強することはやっぱりちょっと難しかった。で私もその技術を面白いと思っていたので、彼が日本の滞在終わってからその会社に弟子入りさせてもらって勉強して資格取って行ったっていう感じで、も5年ぐらい勉強したのかな。長いですね。その間いわゆる遠距離恋愛そう文通して、あとやっぱり文通だともどかしい部分ってあるじゃない。だけど国際電話いや当時は高いですからね。高かったからかけれないんですよ。でしかも彼の家に電話があるわけじゃないから、だから本当にそのキオスクって街角のよろず物屋さんみたいなとこに公衆電話みたいなのがあったから、何月何日何時にそこに電話するからそこで待っててねって言って月に1回話したりとかしてた。で5年間勉強されて、はい、義足を作れるようになって、作れるようには完全にはなってないですけど、やっぱり技術だからね、やればやるほど勉強はできるわけで、だけどもういい加減けじめつけなきゃいけないとか切りつけなきゃいけないなと思ったので、5年経ってでその5年間修行してる間に94年の虐殺が起こっちゃったっていう。なるほど。もうニュース聞いてうわって感じですよね。もうどうしていいかも分かんないですもんそうお昼ご飯を食べていた、その修行してる間にお昼ご飯お弁当を食べてた時にそのニュースが流れたんですよ。その時は笑っていいともじゃなかったんですね。じゃない、それはもうちゃんとね NHK だった言っちゃいけないのかな。いや全然いいでしょでニュースの番組でルワンダで大統領の乗った飛行機が落とされた。で単純にその時って多分そんなに詳しいニュースじゃなかったと思うんですけど、もうすでにその時代の政権が悪いっていうことを私は彼から聞いていたので、まずそのニュース聞いた瞬間にこれちょっと不謹慎なんだけど、大統領が死んでやったーって思ったんですよ。これでルワンダは政権が変わると、って思った。だけどその瞬間、そのちょっと後にルワンダのその虐殺っていうのがあちこちで起こっていたので、これもしかしたらもう大変なことになっちゃうんじゃないかなって、また要するに、彼の民族氏族がまたやられることになっちゃうんじゃないかっていうふうに思ったら、案の定やっぱりそれが起こっちゃったじゃないですか。だからそのニュースを聞いてからは結構やっぱちょっとしんどい時期でもありましたよね。離れ離れじゃないですか。で彼はその時ナイロビにいたのは分かってるんだけど、何かのタイミングで行っちゃったとかっていうこともないとは言えないじゃない。ですぐ電話をして確認できるわけじゃないし、だからそれこそ日本の新聞とかテレビでも時ルワンダの大虐殺結構ニュースにしてたと思うんだけど、新聞その頃ってまだ多分緩かったんでしょうね。その殺された人の遺体とかも確かに載ってたと思うんだ、今だったらちょっと出せないような、でそれをこうやって見て、いやもしかしたらいるんじゃないかとか思いながら見てました。でその後で結局、悶々と過ごすでしょう、でそれこそいやいやここでもし彼がいなくなったら私が今まで5年かけてやったことはおじゃんになるのか、日本でそれを生かすっていうのもあるけど、私はもうルワンダその時点でもう世界向いちゃってますよね、つもりだったので、いやいやいやって思っていたら多分電話が来たんです。何ヶ月かして
あれ多分7月にルワンダの虐殺終わったんだけど、7月入って割と早い時期に電話が来て「俺これからルワンダ戻るから」